おはようございます。 FX の相場解説の時間です。今日は11月12日朝6時18分のそれぞれの時間軸を見ていこうかと思います。通常はですね、大きな時間軸から順番に見ていくんですけども、今日はですね、ちょっと変則的にまず4時間を見ていきます。そして1時間を見て、その後で、1日足ですね、日足を見ていこうかなと思ってます。まあこれには訳がありまして、まずはどの辺あたりでね、私は大きな戦略としてはセルなんですよ。セルにかけてるんですけども、まあどの辺からまあセルになっていくのかっていうことをね、4時間が一番分かりやすいんで、そこから仮説を立てていこうと思うんですよね。もちろんセルにはならなくてバイが続くこともありえますけども、やっぱりトレンドはセルだと思うんですよ。それは日足とか週足で分かるんですよね。まあそういう事情でですね、まず4時間から見て1時間を見て、日足という順番に今回はなりますけども、通常はですね、大きな時間軸から見ていかないと混乱を招きますので、あまりお勧めしません。それではですね、画面を切り替えて一緒に見ていきましょう。はい、でこれがですね、4時間足なんですけども、4時間足のどこから反転するのかっていうことを私の放送を見ている方はもうご存知ですよね。そうなんですよ。ここね、横ばいでずっと来ているところで、この上にぶつかった時からこう下降が始まったんですよね。で上昇したと思ったらまた下に行って、大雑把ですけどもね、こう上昇してひげを出して大きく下にドカーンと流れ込んでいったということでございます。そこからね、 V の字を書くように回復していって、まあ、こういうふうに三角を書いて上昇ということになります。そうするとですね、ここなんですよね、力点は。ここを多くの投資家さんが意識して、ここは破れないだろうと思っているところです。あとこちらの方にね、四角い箱ができてますけども、これがそのままこの辺りにはまるんじゃないかなと。まあですんで、すぐにここをぶつかって下がるということも考えられますけども、しばらくこの中でね、ぐにゃぐにゃしながら上を抜けずに、この天井ね、レジスタンス抜けずにこのように下がっていくことをまあ想定します。1時間を見てみるとどういうことになるかというとですね、ほら箱ができてるでしょ、もうだからね、上を抜けた後でぶつかって下がるのかなってことですね。だからこれね、この箱を抜けたからといってちょっと現れてないですけども、この辺に強い抵抗線があるんですよね。だからここにぶつかるんじゃないかなと思うんですよ。で、日足です。全体的な流れとしては、ほらね、こういうふうに下がってる。レジスタンスとサポートラインが斜めに下がってきてトレンドを形成してるんですよね。だから全体的にはセルの方向なんですよ。で、大きな突き上げが今回ここにありましたけども、だからこそ、またね、セルの方に向かっていくポテンシャルを備えてるんじゃないかなと思います。ただし、そうならずに、こう、うんやんやんやって上がっていくことも考えられますよ。そうなったらもうこれは仮説の失敗ということで、ロスカットラインをね、潔く受け入れて、また別の仮説を立てていかないといけないですよね。上に突き抜けたら突き抜けたで、別のテクニカルの形がそこに現れてきますんで、例えばこう、レジサポ転換、じゃあ、すみません、ダウで転換ですよね。こういうふうな流れが来るとも考えられますからね。なかなか難しいですね。大統領選とかも絡んできてて、突発的な動きが、今回大きな要戦となって現れたと思います。まあ、大統領選とは関係ないかもしれませんけど、まあ、ファンダメンタルっていうのは、本当にね、後付けなんですよ、すべてが。テクニカル通りに行ってたんだけども、ドカーンと乱れた時に、あ、これはこういう理由なんじゃないかなっていうことで考えていくんですよ。で、ファンダメンタルっていうのは定期的に現れるものと、本当に不定期でイレギュラーで突発的にね、大統領選とか突発的な戦争とかっていう感じで現れるものとあるんですよ。例えば金曜日の、毎月の第1金曜日の夜9時半ぐらいに来る、その米国雇用統計みたいなね、こう決まりきった材料っていうのはあるんで、そこはね、迂回することができるんですけども、その他の要因っていうのはいきなり来ますからね。ドラギ議長のなんとかとかね、トランプ大統領がどうとかね、日銀が何かやったとかね、こういうのはね、本当にドカーンって来ますからね。バズーカーみたいな呼び方もされますけども、こういうふうな突発的に来るやつはもう後付けです。もうほとんど後付け、わかんないですよ。本当、台風が来たりとかね、いきなり起きることが相場を左右するみたいなことになっちゃいますし、大きな事件でも相場にあんまり関連しなかったりしますんでね。だから
ファンダメンタルは私はちょっと考えないですね。それが起きた時はもうしょうがないと、テクニカルの一部だと思っていることにします。テクニカルってのはテクニカルを無視した動きがあるってことも一部容認しながらの戦略ですからね。で、本日は以上です。